My go-to cocktail is gin and tonic, but since I'm on vacation, I want to go something different. さあ、僕が言っていた英語、まずはここをピックアップしていきましょう。My go-to cocktail ですね。この go-to というのは、皆さんもちろん今思っていると思います。I go to 場所。主語と場所、地名などが入ると、私はどこどこに行きますっていう意味になるのですが、My go-to 何々っていうふうに my とかがつくと、これ形容詞になりまして、私のお気に入りのとか、私が普段している何々とかっていう風になるんです。ここの文章では My go-to cocktail ですので、私が普段飲んでいるカクテルっていう風になります。他にも My go-to song っていうと、私が普段聴いている曲、 My go-to song that I sing とかだと、私が普段歌っている曲とかっていった風に変わります。